遊びに来ています。今回はねこのコネックスのテントをね建てていきたいなと思ってるんですけど、 Amazon の評価も結構高評価みたいなので早速建てていきたいなと思います。それじゃあ早速中身のチェック行ってみましょう。どんな感じになってるんだろう。ホール類かな。あ、ペグも入ってるね。ざっとこんな感じで中に入っているものを全部出してみました。これがねまずフライシートで、インナーテント、ペグがね何本だこれ、ペグが12本で、あとこれがロープ、ポールと、これがねちょっと説明書には載ってなかったので後でね使い方を模索してみたいなと思います。これね袋持った時からなんか思ってたんですけど、すごいね全体的に軽いなーなんて思っていて、中に入っているものは最低限のものだけが入ってるって感じみたいですね。それじゃあね中身のチェックが終わったということで早速ねテントを立てていきたいなと思います。しがみなの動画、はい、まず自分の自前のグランドシートを広げていきたいなと思います。よし、広げていきます。ちょっと自前なのでサイズが合うかはちょっとわかんないです。それじゃあ次はね、このポールを伸ばしてインナーテントに設置していきます。そしたらね、このポールを差し込んでいきます。はい、それじゃあ逆側にも差し込んでいきます。はい、というわけで4箇所全部に差し込み終わったので、この後はねこのポールにクリップをねはめていきたいなと思います。それでねこれねすごくね画期的だなーなんて思ったんですけど、この下の部分をこの下のポールにつけて、上の部分もねこれポールにつけられるみたいです。すごい。それじゃあちょっとやってみますね。はい、それじゃあまず下から、そして上、こんな感じでつきました。こうやってやるとさ結構がっつりついていてなんかいいなーなんて思っちゃいました。しがみなの動画、はい、というわけでここまでテントを組み立ててみて分かったことがあるんですけど、すごくね質感が高いなーなんて思いました。このポールもすごく柔らかくてよくしなるんですよね。日本のテントによくある黒いやつとはちょっと違って、質感も使い勝手もすごくいいです。そしてこれは個人的な意見かもしれないんですけど、このオリーブのテントと黄色のポールがすごくマッチしていて、すごくいいテントを持っている、そんな気分にさせてくれます。それじゃあ次フライシート行ってみましょう。とりあえずねフライシートをかけ終わりました。それじゃあね最後にペグを打って完成です。そんなに風が強いわけではないんですけど、このロープをつけていきたいなと思います。はい、私はねよく自在結びっていうのをねやってるんですよね。はい、それではペグを打っていきます。一応ね調整する機構で、これで調整していきます。はい、というわけでテント完成です。ここまでね10分ぐらいで建て終わりました。それじゃあね早速中に入ってみたいなと思います。しがみなの動画、はい、それじゃあねここからは中の撮影をしていきたいと思うんですけど、より広い範囲で撮れる GoPro でね撮影していきたいなと思います。よし、入っていきましょう。
おお、こんな感じになってるんだ。靴脱いで中入りますね。ここね、中の部分がほとんどねメッシュになっていて、すごくね通気性が良さそうなテントですね。こう天井の部分にはね、あのランタンを引っ掛けるためのフックがついています。試しに引っ掛けてみますね。お、いい感じかも。横になって見上げるとこんな感じです。天井にねこういったリングのついたものが4つあるんですけど、多分これはね、まあ、洗濯物を干すためのロープをかけたりとか、あとはねカラビナがねついているものとかを引っ掛けたりとかもねできそうですね。それでねここねポケットがついていて、まあこのねスマートフォンとかがねまあちょうど入るぐらいの大きさになっています。私ね結構ねテント内でなくし物をしちゃうことが多いので、こういった小さなポケットがついていると本当にねありがたいんですよね。はい、というわけでね横になってみるとこんな感じです。結構ね一人二人用のテントにしては広々なんですよね。多分ね海外のメーカーだからかちょっとね広々設計に、ね、なっているのかもしれないですね。すごく広々空間なのでこのテントの中で快適にね過ごせそうです。それでテントの入り口なんですが、1箇所反対側にも2箇所とね、このテントはね入り口が2箇所あるので、どちらからもね出入りができそうです。今ね入り口を少しだけね開けている状態なんですけど、それでもね風が入ってきて本当にね通気性が抜群なので、このテントの中でねすごく快適にね過ごせそうな気がします。はい、それでね今気づいたんですけど、これねこれ最初に紹介したこれなんだろうっていう風に思ってたやつなんですけど、もしかしたらこれちょっと試してみますね。このね4つのねリングにつけるんじゃないのかななんて思いました。これをつけるとねちょっとした棚、何かね物とかを置けるスペースになるっぽいです。はい、テントのね中側からじゃあ紹介できなかったここのね外側の部分についてなんですけど、中をこんな風に立ててねマジックテープで留めるとこんな感じで隙間ができて、より通気性を良くすることができるみたいです。しがみなの動画。はい、というわけで今回はオネックスのねテントを立ててみたわけなんですけど、このテントはね本当にねシンプルな構造なので、初心者のね私でも簡単に立てることができました。まあね、こんなこと言うと本当身も蓋もない話だと思うんですけど、超余裕だと思います。そうやって聞くとねちょっと安っぽくね聞こえちゃうかもしれないんですけど、そういうわけじゃ全然なくて、質感が高くて明らかにね価格に対する満足度が高いテントだなと思いました。どのテントはね初心者の方にももちろんおすすめなんですけど、ファミリー用のねテントを持っていて、これからソロテントが欲しいなっていう風に思っている人にも間違いなくおすすめできるテントなんじゃないのかなって思いました。あともしくはこれから初めてソロ用のテントを購入する人で、質感が高くて周りとねちょっと差をつけたいという方にもねおすすめできるんじゃないのかなと思いました。それでねこのカラーについてなんですけど、私はいつもねベージュとか山吹色とか暖色系のねテントを立てていて、今回初めてこういったね暖色系のテントを立ててみたんですけど、これがねすごくいいんですよ。でテントとバイクだけでちょっと見てもらいたいので、私一旦外れますね。どうですか、こんな感じです。結構実際に見た感じでは深くて落ち着いた色って感じで、緑のテントもいいんだなって感じました。ちなみにね防水性についてなんですが、今日はね雨は降っていないんですけど、結構ね耐水性も強いみたいなので、そのあたりもねゆかりのないテントみたいです。しがみなの動画。はい、というわけで今回はオネックスの1人から2人用のテントのご紹介でした。このテントのねリンクは概要欄に貼っておきますので、よかったら見てみてください。最近はいろんなテントを建てる機会が多くなってきてるんですけど、自分のタイプ以外のテントを建てるのも結構面白いなという風に感じました。はい、それでは最後まで動画を見てくれてありがとうございました。この動画が少しでもいいねって思った方はグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。 Twitter、Instagram もやってるので概要欄からフォローお願いします。それではまた次のテント設営動画でお会いしましょう。